という大歓声でしょうか。今世界への門が開かれようとしています。さあついに全国が注目する日本代表稲妻ジャパンの発表は間もなくです。いや緊張感あるよな。島のみんなもテレビ見てるよね。なるようになるさ。いよいよだね。はい。挨拶が遅れました。市星充です。ロシアのチームでプレーしてました。おお。今日は皆さんに特別ゲストを紹介しますよ。スペイン代表キャプテンクラリオ・オーバンさんです。よろしく。クラリオ・オーバン。ダイヤモンドレイ。今度こそ止めてみせる。空人雷神。ほう。サッカーで勝負ってことかい。その程度で日本代表とは笑えますね。お前は何者だ。僕の名前が知りたいのか。僕は無敵ヶ原藤丸。君たちのようなダメ選手が FFI に出て日本が恥をかかないようにここで全員再起不能にしてやるよ。分かっているか。日本と韓国の実力は互角。この試合には調整が必要だ。はい、速やかに処理を行います。パーフェクトワールドの始まりだ。絶対アジア予選突破するぞ。相変わらず熱いな。みんな、相手は世界だ。世界を相手にサッカーやろうぜ。おいよいよこの時が来た。ラストリゾート。